はようございます。ここは JR 札幌駅、札幌バスターミナル駅前に来ています。今回はこちら高速旭川港に乗車しまして、終着の旭川駅まで乗車いたします。そして今回乗りますバス、こちらの7時ちょうど発の中央バスに乗って旭川駅に向かいます。それでは本日もよろしくお願いいたします。こちらの JR 札幌駅、駅バスターミナルは2023年10月に閉鎖となります。そのためこの光景が見られるのは今だけの光景です。札幌から旭川までは片道で2300円です。それではまもなくしますと、本日乗車いたします中央バス高速旭川号が到着いたします。こちらが高速旭川号です。座席は 2+2 の座席となっておりまして、後ろの方にはトイレが設置されております。前の方にはポケットがありまして、そこには札幌駅バス乗り場の変更のお知らせと Wi-Fi、 そして今取り出していますが、こちらのシートベルトの案内があります。そして右の方にはドリンクフォルダーも設置されております。ちょうど隣に座っていた方に教えていただいたんですけど、なんとこちらのバスコンセントがついていました。早速スマホを充電しています。それでは高速旭川号、札幌駅前バスターミナルを出発いたします。はい、お待たせいたしました。旭川駅と旭川号が発車いたします。安全のシートベルト着用をお願いいたします。また道路状況によりまして当選が遅れる場合もございますので、改めてご了承願います。お手洗い水方法左手にございます。入られましたらロックをしてご使用ください。ロックをしますと使用中のランプ点灯されますので、次にご使用になられるお客様、それを目安にしてご使用くださいますようよろしくお願い申し上げます。また走行中に含ませてご使用ください。入れる場合がございますので、十分ご注意願います。高速旭川号は途中の停留所中央バス札幌ターミナルに到着いたします。時々中央バス札幌ターミナルを使うことがあるんですけど、高速バスでここに来るのは初めてです。はい、お待たせいたしました。旭川高速旭川号を発車いたします。安全のためシートベルト着用をお願いいたします。現在、豊平川の横を走行しています。そして、今から上を通ります線路。こちらは JR 函館本線、千歳線です。こちらの映像は、札幌料金所の近くで撮影をしています。そして、こちらの高架橋。下の方が、千歳の方から旭川に向かいます道路。上が旭川から小田の方に向かいます道路です。まもなくしますと札幌料金所を通ります。その前に目の前にあります建物、こちらがネクスコ東日本の事務所です。そして駐車場には黄色い車両たち、こちらがネクスコ東日本の車両です。反対側には巨大な車庫がありまして、そちらには冬に大活躍いたします除雪車が止められております。さて、ここで右前方には北都交通のバスが走っております。こちらどちらに行くんでしょうかね。途中で、サービスエリアとかそっちの方に寄っていたので、観光バスとかそっちの方で使われてるんでしょうかね。時々この道を通るときに、なぜそこにあるのか、
謎に思ったものがあります。それがこちら、建物の上にトラックが止められております。多分これ運送会社の目印だと思います。こちらの映像は砂川パーキングエリアです。砂川パーキングエリアの近くには砂川ハイウェイオアシスという場所がありまして、以前にも行ったことがあります。そちらの動画も載せてありますので、リンクとして載せておきます。ぜひご覧ください。現在高速旭川号が走行しています場所は旭川高須インター付近です。このバスは旭川高須インターで一般道に入ります。制限速度は40キロとなっており、左へ右へとカーブが続きます。それでは、お疲れ様でした。終点、旭川駅前到着いたします。で、お客様、足元に、十分ご注意願います。さて、到着いたしました。JR 旭川駅。先ほど乗ってきました、こちらの高速旭川号。初めて高速旭川号に乗車いたしました。この後はこちらの旭川駅で道北の一日散歩切符を購入して鉄道旅に入ります。それでは本日はここまでとしておきます。ご視聴いただきましてありがとうございました。